さて次はボワボワ作業員ですね。ついに来ました、研究員でしたっけ。いろいろなバリエーションがあるやつですね。厳密にはクラッシュバンディク1のあいつらは違ったらしいんですが、まあ、基本的にメガネかけてるやつですね。ニトロ箱は1個置いてあるだけ。こんなの踏む人いないでしょうと油断してると食らうから気をつけよう。うわ、いますね作業員。お、調整中ですか。あばよ、テンション高いな。あぶね、何気に怖いよね。おお、スリリングです。さあ殺意が上がってきたね。よし、クラッシュはこうでないとね。なんて言ってますが、私もあんまり理不尽な難易度は好きではないのですが。よいしょ。あ、カラダイヤコースあったのか。あれ、カラダイヤコースなのかこれは。あ、カラダイヤコースだ。行こう。黄色ですね。記憶にないよ、ここ。嫌な予感しかしねえんだけど。奥か。うわーす、ひで。これまさか、ほぼずっと。うわ、奥行きがつかみにくいからこれきついよ。ワクワク失ったのつらいな。お、もうあった。これゴールしなくてよくない？よし、ただいま。よし、じゃああとはこっからパーフェクト狙えたらラッキーってことで。よし、もしかしたらダブルで取れるかもしれませんね。下手したらトリプル。よし、早すぎだ。ボーナス。よし、アクアクさんがいますね。チェックポイントもあるし。さあでは失礼して。おっと危ね、スライディングは勢いに気をつけ。超絶嫌なやつです。思ったより嫌な予感じゃなかった。このぐらいなら大丈夫です。その割にはへっぴり腰だが大丈夫か。1 2 3 4 5 6 7。 イエーイ。ほっ、うん、おっと、これは激突してしまうやつだからちょっと危なかったね。よっ、ニトロだから壊してないけど大丈夫。ボーナスステージのニトロも後で壊してくれますからね。これ黄色のステージの奥にないだろうな。そういう置き方はしない印象。それだったら元々のゴール地点に置くんですよ。よし、確かまた枠です、枠です。はい、 OK で、もう一個で完全に破壊する。壊せてませんけど、ちゃんと判定あるんだな、羽に。 OK、よし、慎重に行くに越したことはないよね。またアクアクあるよ。すごいアクアクくれるね。不気味すぎるんだけど。フラッシュが優しさを見せるときは何かあるんだ。 OK、 粉砕完了。またダイヤ。あ、ここから再開できるってことか。乗れるのかな。乗れませんわ。なるほどね。だったらやっぱり途中でこっち来て正解でした。さあどっちのルートが正しい。多分こっちにパワーストーン。お、いっぱいある。どっちが正しいのか分かんねえな。とりあえずこっち行きましょうか。こっちの方が難しそうですしね。いや待て、ゴール地点だと思う。こっちから行きます。私の予想を信じて。私の長年のクラッシュセンスお見せします。私のクラッシュセンスは以後当てにしないでください。してやられたな。よし、でもまあ残りちょっとの箱と
少し進めばもう終わりでしょ。わひー、ほらありましたね。さて、そしてラッキー、無敵ですよ。水の中で動きが速いとかそこまでは特権を与えてくれてないみたいですけど、よし、余裕余裕、いいね、スムーズでいい。よし、最後までは持たないか。持ったわ、持ってねえわよし、オッケー、パーフェクト回収成功。オッケー、さて、ただいまっと。よし、テンポよく出していくぜ。ふう、あ、これは多分コルテックスじゃないね。誰だろう。いや、いや下にいますけど。はい。はい。もっとちゃんとブロックしないと、あれですぜ。コルテックス氏、企みがバレてしまうぜ。では、白熊大ジャンプ。はい、走ってからジャンプ、ついに来ましたね。前回の白熊が、より、めんどくさくなって、復活です。と言っても、1ステージ以来だから、割と最近だね。では、参ります。さあ、開幕あの4つ壊せなかったらやり直しだぞ。OK。もういきなり大ジャンプか。よし。まあ、見るからに距離が違うので、まだ優しい方だな。できればチェックポイントまでもう通していってしまいたいんですが、危な。うさんくさかったな、今。OK、チェックポイント。ここまでは OK ですね。さあ、難所だ。OK。おお、作業員が何かやってらっしゃる。ぬ、ぬー、一個逃した。バーン。なぜかクマは無事です。よし。コツはジャンプしてから右スイーですね。よし。ここはそのままどう？ちょっと。地形さえ覚えてたら早め早めの行動意識した方がいいな。あー、落ちちまったか。で、次はくぐる感じですね。よし。先も見ていく。アシカのところはダッシュで突き抜けた方が楽かもしれない。うん、これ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 、くぐる。よし、これは下でしょ。よし、2回ジャンプ、パワーストーン見っけ。2回ジャンプだこれ。よし、ここで箱隠すなし。おお、怖、意外と遅かったな、あっち。早すぎた。でもあともうちょっとのはずです。でもこれさっきたまたまうまくいっただけで、ここミスりそうだな、また。よし、あー早すぎるか。こういっていただきまーす。最初に左から右について滑ってた方が楽かもしれない。さあ、どう攻略しようかな。こういう感じでいかが。ダメか、早すぎる。わかった、もうちょっとギリギリまで、氷に乗ってからでも間に合いますね。よし、にしても割と即死させまくってくるから凶悪なマップよね。おい、オッケー。よし、ニトロ箱くぐっちゃおう。よし、ほいっと、なあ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 、まあちょっと待ってよ、ちょっと待ってよ。皆さんも言いたいことがあるの。あのね、これはあかんと思うわ。優しすぎるな。これ見てください、あからさまに人工物が置いてありますね。これね、あの原作だと、あれ意外と沈むの早いんだけど
あれね、原作だと氷のやつだったんですよ。だから、あ、なんか氷の足場がいっぱいあるわで見逃しがちなんですけど、まあお察しの通り、あれ、あの隠しです。はい。でもうダイヤ取っといてよかったね、余裕ぶっこかなくて。まあやることはやっておくべきもんですなと。よし、さてと、ダイヤは取ってるのであとは乗り継ぐだけ。テンポよく行けよ。手前だから意外と、よし、 OK。 でこちらの今のパワーストーンとかはちゃんと振り込まれるので大丈夫です。さあ、よっこいしょっと。どこかに消えましたが問題ありません。さあ、いろいろありますが、お、まだいけないか。ではぶっ飛びサーフィン行きましょう。いつぞやの、あの私が見失った見失ったって言ってた、見失ってなかったやつですね。こちらの裏側から入ることによって、パーフェクト取ることができます。さあ参りましょうか。なんとなく手前を見たくなってしまうよね。あ、上に何かある？知らん知らん。取る必要ないです。だってな、命張るにしてはちょっとしょぼくない？っていうか、これニトロって、こういうの、つうか、こんなところにもニトロ大量に敷き詰めてたのか。うわー、見てください、あの配置、嫌がらせのためだけに置いてますよね、これ。あえ、今の疑惑の判定じゃない？じゃあもうせっかくだし挑ませてもらいましょう。はい、2個取って死んだので終始プラス。 OK、 もう挑む必要ないです最低だぜ。結構シビアでしたね。ギリギリつかないとダメ。このニトロにまた挑戦しなきゃいけないのか。まあ見たところかなり判定がうさんくさい。ふっと、よし、 OK。これで、ね、道中すごい楽になるんじゃない？どこからですか？ちなみに。これ最初の最初かな？戻る必要はなかったと思う。そこまで凶悪なマップだったとは思ってない。ただ、チェックポイント踏んでないってことは、さっきのあの地帯をまたやる羽目になっちゃうかもしれないので、ここはちょっとだけ慎重。よし。チェックポイント。パーフェクトダイヤ買って。つうか、なんでこんなところいる？これ。このチェックポイントいる？まあ、とりあえずいただきます。いや、あそこの魚に何回もやられたみたいな空気になってんな。OK です。これでステージ2のダイヤも全て獲得。ここにもう用はなくなりましたね。では、3のステージに戻って、頑張っていきましょう。さあ、では順番が少々前後しますが、今回は逃げろやパパグマ行きたいと思います。巨大なクマは秘密のルートを開いてくれる。これは分かりやすいね。分かりやすいかな。いや、分かりにくいと思うわ逆に。よし、さあ、例によって逃げるマップでございますが、ワクワクは特に意味ないよ。パパグマいるかな。なんかめちゃめちゃ顔怖くなってる。生々しくなってんな、グラフィックが。怖っ。なんかリアルですね、あれ。トカゲちゃん。白クマのサイズをよく見て、自分で壊さなきゃいけない箱は怖いぞ。よし、まあ、余裕ぶっこいてる場合じゃない。いきなりこれですか。あんまりね、精神的に追い詰められるのは好きじゃないんですけど、意外とこういうのはなぜか知らないけど苦手ではないみたいな。
さて、ここだっけか。よし、ありました。秘密のステージ。さっきの説明でわかりますかね、これ。まあ、落ちるっていうのがなかなかかもしれませんが。よし。怖っ。銃弾が飛んできてますね。怖い。オッケー。カメちゃん。え、なになに？あー、飛んでるわ。背景に同化してると感じてしまった。ぜ？おっかねえな、これ。よし、オッケー。無罪完了。手こずらせやがって。はいはい、失礼しますよ。先にこれ壊しておかないとダメという。よし。これはボディープレスじゃないと倒せないネズミでしたっけ。やっとこれでこうなるのか。強いね。なんていやらしい配置。ワクワクするじゃねえ。ふう、間違えた。気にしないでほしいのさ。オッケー。では失礼して。これはスライディングジャンプですよ。え、あ、びっくりした。キノコ。おい、まだあるのかこれ。まあ、ワクワクの無敵があれば楽だったんですが、無敵に頼るのはね。ダメじゃん。こうなったらうわもう存分にかっこ悪いからな。ゴリ押しさせてもらったぜ。パワーしてボーナスステージ。おお、ニトロある。これもうここで箱は全部埋まるんじゃね。よいしょよいしょ。さあ、びっくりちょんと。ほいほい、飛び越えろ。いきます。美しく、あー危ね。美しくってない。美しく、はい、汚い。オッケー。その汚さを癖にしまってください。うーん、まだまだあるな。さあ、まだあのクマに捕まってはいませんが。壊す必要ないと思うけど。意外とこいつ遅いんだよな、このクマさん。よし、オッケー。あと4つあるね。さあ、ここからが本番だ。いえ、行くぜ。さあ、協力していきましょう。まさかのタッグでございます。おお、怖。ハイスピードですね、これ。気分爽快だぞ。よし。まあ、意外とあっさりでした。でさあ、ちょっと待ってほしい。ここにも何かあった気がするんだけど、気のせいかな。これは気のせいでした。ちなみにこれさ、やられるとどうなるのか。おお、かわいい。これ昔はもっと邪悪な意味浮かべてましたよ。みたいな、そんな感じでしたね。実際に捕まったら食われるのかな。そうでもないか。よいしょ。じゃあ、あとはゴールするだけ。失礼します。オッケー、撤収。